はい、こんにちは、116ウィンズです。前回の動画ではコンフの FA 市場の注目選手をポジション別に見ましたが、今回はトレード市場にフォーカスを当てまして、コンフ状況によってはもしかしたらトレードとなるかもしれない大物選手をチェックしていきます。昨年はフアン・ソト、コービン・バーンズ、タイラー・グラスナウといった選手たちがトレードとなりましたが、コンフはどうなるのか。個人的に注目している選手を今回7人ピックアップしましたので、早速見ていきましょう。まず1人目はブルワーズのクローザー、デビン・ウィリアムズ。エアベンダーと呼ばれる唯一無二のチェンジアップが武器の選手で、来季が FA 前最後のシーズン。ブルワーズがクラブオプションを行使した場合、来季の年俸が1050万ドルとなりますが、今季は開幕から長期離脱となった影響で22試合の登板にとどまっており、年俸調停のプロセスを経た場合の MLB トレードルーマーズの年俸予想が770万ドルとなっていますので、もしかしたらオプションは破棄となるかもしれません。背中の疲労骨折の影響で今季の初登板が7月末までずれ込んだウィリアムズでしたが、復帰後はいつも通りの彼と言いましょうか、圧倒的な成績を残し、22試合で防御率 1.25、 フォアボールは多少与えますが空振りを奪え、ハードヒットもほとんど許さないなど、打球管理の面でも文句なしで、ワイルドカードシリーズでアロンゾに手痛い一発を食らう場面こそありましたが、基本的には大怪我のない、支配力に関しては疑う余地がない選手です。ただブルワーズは昨年オフ保有権残り1年のタイミングで躊躇なくエースのバーンズのトレードに踏み切っていますし、ウィリアムズならいいリターンが期待できること、メギルをはじめとしたブルペンでカバーも効くことも考えますと、このタイミングでのトレードは十分にあり得ると思われます。2人目はホワイトソックスのギャレット・クロシェ。来季からあと2年間保有でき、来季の予想年俸は290万ドルとなっています。プロで一度も先発を経験せずに今季先発に転向し、大きな成功を収めたクロシェ。いきなりのオールスター選出も勝ち取り、最終的には32先発で防御率 3.58、 ベースボールレファレンス算出のウィンズオブリプレイスメント 4.1、 146回で209個の三振を奪うなど、支配力も示したシーズンとなりました。夏のトレードデッドラインでもトレードが噂された選手でしたが、この時はトレードがまとまらず、ただこれだけの支配力を持ちながらも、来季年俸がせいぜい300万ドル、 FA までの2年間合計でもおそらく1000万ドルくらいしかかからないと、非常に格安に保有できる点は多くのコンテンダーにとっては魅力的なはずであり、ホワイトソックスもオファーには困らないはず。一方でクロシェは怪我のリスクが常につきまとう点は気になるポイントであり、またクロシェ自身も1年間を投げ切るスタミナがあるかはまだ証明しきれていないところ。怪我せず今季を終えたのは良かったですが、7月からのイニング球数制限下で防御率 4.84 と息切れ感も否めず、評価の難しさもある選手ですね。3人目はカージナルスのソニー・グレイ。昨年オフに FA でカージナルスに加入したばかりの選手で、契約が残り2年総額6000万ドル、オプションのバイアウトも含めますと総額6500万ドルとなります。カージナルスはフロントの方針転換が伝えられており、ペイロール削減の可能性もあるとされ、そうなると来季から一気に年俸が上がるグレイのトレードは当然ながら選択肢にはなってくるでしょう。今季のグレイは昨年サイ・ヤング賞投票2位に入った時ほどに圧倒的な投球内容ではなかったかもしれませんが、それでも28先発で防御率 3.84、 ベースボールレファレンス算出のウィンズ・オブ・リプレイスメント 1.8、 FIP3.12 は規定投球回に到達した選手の中では MLB 7位の好成績。ここ2年間はそこまで三振を奪う投球スタイルではありませんでしたが、今季は5年ぶりの200奪三振、 K%も 30% 超えと、1000球の先発として活躍できる姿を見せ、もしトレードとなるなら興味を集めそう。ただハードルがないわけではなく、来季が35歳のシーズンであること、全球団へのトレード拒否権を保持していること、トレードとなった場合には残りの契約で AAV が再計算となることから、贅沢税の計算においては年俸3250万ドルと贅沢税と戦っているチームには負担が重いことが挙げられるでしょうか。4人目はレイズのブランドン・ラウ。来季が1050万ドルのクラブオプションで、こちらはおそらくレイズが行使するだろうと見られており、また2026年も1150万ドルのクラブオプションがあります。試合にさえ出られれば平均以上の成績を残してくれるラウは、今季も脇腹を痛めた影響で1ヶ月半ほど離脱した期間があり、107試合の出場にとどまりましたが、ホームラン21本、WRC プラス123、今季は例年よりも DH での出場も増えましたが、セカンドがメインの選手としてはやはり優秀な打力の持ち主ですよね。レイズ的にもラウの打力はチームにとって欠かせないものと感じていることでしょうが、ただやはり1050万ドルの年俸はレイズ基準では高いですし、内野手がやや渋滞気味となってきていることも考えますと、トレード時だとは思います。ラウがフルシーズンのセカンドとして計算できるかかなり疑問に思いつつも、コンフはセカンドの FA 市場の選出層が非常に薄いですし、そこも含めていいタイミングなのかなと。同じレイズではヤンディ・ディアスの動向も注目されますが、このラウもどうなんでしょうかね。
5人目はカージナルスのウィルソン・コントレラス。契約が残り3年総額5450万ドル、オプションのバイアウトも含めますと総額5950万ドルとなります。グレイと同様に年俸が高く、さらにキャッチャーでは今季イヴァン・ヘレイラとペデロ・パヘスがそれなりにやれることを示したことも考えますと、カージナルスの状況からしてこちらもやはりトレードの可能性はゼロではないでしょう。今季のコントレラスは守備中のアクシデントとデッドボールで2度骨折に見舞われる不運な1年で84試合の出場にとどまりましたが、自慢のバッティングの調子自体は良く WRC プラス140をマーク。フレーミングは平均以下とされますが DRS は0とマイナスは作らず、コンフのキャッチャーの FA 市場はレギュラークラス自体が少なく、その中でコントレラスの打力はずば抜けていますし、全球団へのトレード拒否権は持ってはいるものの、マーケットにおいてキャッチャーにも打力を求めるのであれば事実上コントレラスくらいしか選択肢がない状態です。6人目はパドレスのルイス・アレス。来季が FA 前最後のシーズンで予想年俸は1460万ドルとなっています。今年の5月にマーリンズからトレードとなり、結果的に3年連続異なるチームで首位打者を達成した現在 MLB で最もヒットを稼げる男ことアラエス。そのヒットメーカーぶりは今季のパドレスに必要なピースだったと思いますし、アラエス自身もパドレスを気に入ったのか、契約延長に前向きな姿勢も見せていましたが、果たしてパドレスも同じように感じているのか。パドレスのペイロールの状況からして、仮にアラエスと契約延長するとなれば、契約期間を延ばすなどして年平均で来季の予想年俸よりも低い額でまとめるしかやりようがないと思いますが、そもそも首位打者を取ったとはいえ、今季の WRC プラスが109と2022年2023年と2年連続で130を記録したことを考えますと物足りなさもあったこと。パドレス移籍後守備につく場合は基本ファーストでしたが、そこですらマイナスともはやまともに守れるポジションがないことも考えますと、契約延長に二の足を踏むかもなと。それすなわちトレードを必ずしも意味するわけではないですが、プロファーが抜ける外野ですとか、マスグローブが全休予定の先発陣ですとか、お金を割きたいポジション他にあるでしょうから、アラエスの再トレードでそこを叶える可能性はあるのではないでしょうか。最後は可能性は低めと思いつつも、アストロズのフランバーバルデス。来季が FA 前最後のシーズンで予想年俸は1780万ドルとなっています。今季28先発で防御率 2.91、 ベースボールレファレンスサンスのウィンザーリプレイスメント 4.5 とアストロズのエースなわけで、アストロズくらいお金も使えるチームがトレードを検討することは普通はないんですが、一方でブラウン GM はコンフペイロールに関して少しクリエイティブにならないといけないというコメントを残しています。アストロズの来季のペイロールはファングラスの推定だと現時点で2億2400万ドル弱と、贅沢税の課税ラインから2000万ドルもないような状態ですが、アストロズは伝統的に贅沢税課税ラインを大幅に上回るようなチームはあまり組まず、その中でサードのアレックス・ブレグマンがコンフ FA を迎えます。ブレグマンの後継者を確立できていない中、彼の残留を優先させるのであればどこかで資金を捻出する必要があり、バルデスのトレードはその手段になりうると。もちろんバルデスの安定感を失うことも大きな痛手とはなりますが、ハンター・ブラウン、ロネル・ブランコ、スペンサー・アリゲッティがそれぞれ今季大きな前進を見せ、ルイス・ガルシアの復帰も来年控えている先発陣ならまだカバーの仕様があり、ブレグマンとバルデスどちらが今のチームにとって買いが効かないかを天秤にかけ、もしブレグマンと判断するなら、こういったクリエイティブなトレードも起こるでしょうか。という感じでコンフトレードがもしかしたらあるかもしれない主な選手を見てきました。昨年オフは外のトレードが大きな注目を集めましたが、まあコンフはさすがにその規模そのクラスの選手のトレードはないかもと思いつつ、いい選手はトレード市場に出てきそうですから、 FA の動向と並行して注目したいですね。皆さんのトレード予想などもありましたらぜひコメントに残していってください。ということで今回の動画は以上としたいと思います。今後もですね、 MLB に関する動画を上げていきますので、興味のある方はぜひチャンネル登録していただけると幸いです。それではご視聴ありがとうございました。